こんにちは、ポパイです。今日のテーマは現役最強センターランキングというのをやっていきたいと思います。まずは各チームの代表を発表し、その後トップ5というのを発表させていただきます。センタープレイヤー、チームの大黒柱、ここがしっかりするとやっぱりチームは強いですよね。それでは選手入場。レバンガ北海道、背番号15番、マーク・トラソリー。めちゃくちゃ器用ですよね。秋田ノーザンハッピネッツ、背番号40番、ジャスティン・キーナン。もインパクトが半端ない。宇都宮ブレックス、背番号22番、日本人ライアン・ロシャー。千葉ジェッツ、ここはめっちゃ悩みましたがこちらです。背番号1番、ジョシュ・ダンカン。アルバルク東京、ミスター・ダンクマン。背番号53番、アレックス・カーク。サンロッカーズ渋谷、ここも悩みました。悩みましたがセンターというところでいきます。背番号10番、チャールズ・ジャクソン。新潟アルビレックス BB、 背番号34番、ラモント・ハミルトン。富山グラウジ、背番号34番、やはりこの人、ジョシュア・スミス。でかいでかい、スミスはでかい。横浜ビーコルセアーズ、背番号7番、レジナルド・ペクトン。川崎ブレイブサンダース、日本のお父さん、背番号22番、ニック・ファジンカス。サーエン・ネオ・フェニックス、背番号1番、ロバート・ドジャー。シーホース三河、三河のセンターといえばこの人、背番号54番、ダバンテ・ガードナー。名古屋ダイヤモンド・ドリフィンズ、背番号20番、ヒルトン・アームストロング。京都ハンナリーズ、ここもどちらかという意見が2つ出そうですが、私からはこちらです。背番号50番、デイビッド・サイモン。マブンがポイントガードだと思っています。大阪エベッサからは今季絶好調、大阪がリーグ上位かつプレーオフでも活躍すればこの人 MVP あるんじゃないでしょうか。背番号55番、ジョシュ・ハレルソン。シガレ・エクスターズからは背番号19番、ジェフ・エアーズ。島根スサノーマジック、背番号41番、ブライアン・クエル。そして最後、琉球ゴールデンキングス、この人はやばいですね。背番号45番、ジャック・クーリー。以上が各チームの代表選手となります。今回の基準は単純なパワーのほか、うまさ安定感も加えてトップ5というのを出しております。またチームへの貢献力、こういったところも加味しておりますので、そちらの方を踏まえて見ていただければと思います。それでは発表いたします。 2019-20 シーズン現役最強センタートップ5の発表です。なんかもうちょっと噛みそうで噛みそうで変になったな今2019から2020シーズン現役最強センタートップ5の発表です。第1位、シーホース三河、背番号54番、ダバンテ・ガードナー。言わずも知れた点取り屋ダバンテちゃん、得意プレーはこの体格からのユーロステップ。止めに入ったら間違いなくアンドワンを取りに行きます。まさにその動きは B リーグ界の戦車。昨年の得点は今季も健在です。怖い顔ながらの合間に見える笑顔も可愛い、ギャップ持ちでもあります。おめでとうダバンテちゃん。第2位、琉球ゴールデンキングス、背番号45番、ジャック・クーリー。ここに来てめきめき頭角を荒らしているのがこのクーリー。特に終盤でのオフェンスリバウンドのしつこさはリーグ随一です。また稀に見るヒールプレイヤーでもあり、見えないところでのファールが非常にうまい選手です。なのでおそらく好みも両極端に分かれるこの選手は、往年 NBA のザザ・パチューリアを彷彿させますね。おめでとうクーリー。第3位、川崎ブレイブサンダース、背番号22番、ニック・ファジーカス。初代 B リーグ MVP のこの男、ニック・ファジーカス。まずシュートが変態的にうまい選手ですが、パスもさばけます。外が多い川崎にはまさにぴったりなプレースタイルなんですね。帰化選手としてワールドカップも牽引してもらい、日本のお父さんになりつつあります。センキュー、ニック。第4位、宇都宮ブレックス、背番号22番、ライアン・ロシター。エースが複数人いる宇都宮、そんなチームで今一番輝きを見せるのはこの男、青い目の侍ライアン・ロシター。
ポストプレーやステップバック、スリーポイントなど器用なプレーがイメージのこの選手、先日の代表戦初出場では日本のライアンとして新たなプレースタイルも披露してくれました。オリンピックはライアンにかかっていると言っても過言ではないですね。 Thank you ライアン。第5位、滋賀レイクスターズ、背番号19番ジェフ・エアーズ。クラッチスリーも持ち合わせるこのジェフ・エアーズ、人柄の良さと元 NBA スパーズでのチャンピオン経験もあり、 IQ が非常に高いプレーが特徴です。周りの選手を使うというのが本当に上手いプレイヤーですね。以上トップ5の発表でした。皆様の予想は当たっておりましたでしょうか。次回はついにあの企画をやっていこうと思います。またランキングを選手にしてもらうとどうなるのか、そういったコラボ企画も考えておりますので、よかったらチャンネル登録とモチベアップのためにぜひとも高評価もよろしくお願いします。それでは終わり。